絶賛放送中の韓国ドラマ「ヒーロー」。ドラマ最新作の主演イ・ジュンギ、そして多くの個性的なキャストが織りなすこのドラマは、巨大企業の不正に立ち向かう熱血記者を描いたストーリー。この番組ではイベントに合わせ来日したイ・ジュンギを2ヶ月連続オンエア。2010イ・ジュンギ来日記念特番パート1。4月27日、雨が降る中 DATV 視聴者100名を招待してヒーロー日本初放送記念来日記者会見が行われました。普段見ることのできないマスコミ向けの記者会見を見れるとあって、ファンの皆さんも期待でいっぱいです。皆様、本日は雨の中ヒーロー日本初放送記念来日記者会見にお集まりくださいまして誠にありがとうございます。それではまずはこちらの映像をご覧ください。イ・ジュンギの最新主演ドラマが早くも登場。イ・ジュンギ扮する元パパラッチの雑誌記者を中心に個性的な仲間たちが画面狭しと大暴れ。はみ出し者たちのチームワークが巨大企業とそれを守る大手新聞社の不正を暴いていく。現代社会に鋭い問題提起をしながら痛快な感動を呼ぶ社会派エンターテインメント。 무려 6페이지에 걸쳐서 두목님의 감옥 생활, 제2의 인생 계획. 개입 같은 건 없다. 기자? 난 기자 따위는 안 믿는다. 제가 진짜 궁금해서 그래요. 에? ヒーロー日本初放送。それでは皆様、お待たせいたしました。皆さんご準備の方はよろしいですか？いいですか？お呼びいたします。イ・ジュンギさん、ユン・ソイさんの登場です。どうぞ皆様大きな拍手でお出迎えください。素敵ですね。それではですね、よろしくお願いいたします。まずはイ・ジュンギさん、そしてユン・ソイさん、お二人からご挨拶をお願いいたします。イ・ジュンギさん、お願いいたします。お久しぶりです。イ・ジュンギです。元気でしたか？너무 오랜만에 이렇게 일본 팬분들 찾아뵙는데, 작년에는 팬미팅으로 찾아뵙다가 올해는 또 이렇게 히어로, 최근에 한 윤소희 씨와 같이 한 히어로 또 프로모션차 찾아뵙게 됐어요. 공항에서부터 열렬히 환호해 주시고 환영해 주셔서 너무 감사드리고 잘 마치고 돌아갔으면 좋겠습니다. 감사합니다. 아리가또 고자이마스. はじめまして、今日はユンソイです。失礼いたしました。今日は久しぶりに日本のファンの皆さんにお会いすることができました。以前はファンミーティングで皆さんにお会いしたんですけれども、今回はドラマ「ヒーロー」のプロモーションで日本に参りました。皆さん空港から本当に熱烈に歓迎してくださってありがとうございます。無事に日程を終えて、また韓国に戻りたいと思います。ありがとうございます。ユン・ソイさん、お待たせいたしました。はじめまして、こんばんは、ユン・ソイです。よろしくお願いします。안녕하세요. 저는 윤소희라고 하고요. 이렇게 일본에 처음 인사를 드리게 됐는데요. 너무 반갑고, 그리고 저희 이번에 방송되는 히어로 많이 사랑해 주시길 부탁드리겠습니다. 감사합니다. こんにちは、ユン・ソイと申します。皆さんには初めてこのようにご挨拶をさせていただくことができて嬉しく思っております。皆さん、ドラマ「ヒーロー」にたくさんの愛情をお願いいたします。ありがとうございました。それではどうぞお二人お座りくださいませ。さ
それでは早速ヒーローについてお伺いしてまいりたいと思います。3月から DATV で放送していますヒーローなんですが、日本で放送されているということについてご感想をお願いいたします。まずはイ・ジュンギさんからお願いします。 차례로 할까요? 저부터 하고 이렇게 할까요? じゃあ順番としては僕から先でよろしいですおか？願いいたします。 아니면 특별히 뭐 하실 말씀 있나요? 아, 예. あるいは特別にユンソイさんから何かありますか？ 아, 먼저 할게요. 일단은 불과 이제 1월 달에 촬영을 종료하고 소희 씨랑 저랑은 한 3개월 만에 보는 것 같은데, 이렇게 또 일본의 새로운 또 시청자분들을 찾아뵈러 온 거라 너무 설레이고, 곧 또 방송을 하는데 아마 팬분들은 많이 보셨겠지만 또 일본의 또 많은 분들이 또 저희 히어로를 새롭게 보실 분들이 많을 거라고 기대하고 있습니다. 그래서 재밌게 좀 봐주셨으면 좋겠고, 그리고 또 일본의 많은 시청자분들과 접할 수 있다는 것 때문에 상당히 설레이고요. 너무 기쁩니다. 영광스럽게 생각하고요. じゃあ先にお話をさせていただきます、このドラマは1月に撮影が終わりまして、ユン・ソイさんとお会いするのも3ヶ月ぶりぐらいになります、新しくまた日本の視聴者の皆さんとお会いできるというので胸がときめくような気持ちです、このドラマを通してたくさんのファンの方が見てくださると思うんですけれども、またさらに新しい方にもたくさん見てほしいなというふうに期待をしております。そして見てくださる皆さんが楽しんでこのドラマを見てもらえれば嬉しいですね。そして多くの視聴者の方とこんな風にドラマでお会いできるというのは嬉しいですし、光栄なことです。 네, 윤소희 씨. お願いします。 네, 저는 이렇게 히어로로 처음 인사를 드리게 되는데요. 굉장히 드라마가 방송이 돼서 영광스럽게 생각이 되고요. 또 이렇게 준기 오빠와 같이 일본을 방문할 수 있게 돼서 또 기쁘고 기분이 좋은 날인 것 같습니다. 감사합니다. ですね、私はこのドラマヒーローで皆さんに初めてご挨拶をすることになりました。日本でも放送していただけるということでとても嬉しいですし、そして純喜先輩とも一緒に日本に来ることができてとても嬉しくて気分がいいです。ありがとうございます。ありがとうございます。それではカメラマンの皆様、申し訳ありませんが撮影はここまででお願いいたします。後ほどフォトセッションのお時間でお願いしたいと思います。と申し上げましたらフラッシュがたくさん焚かれましたがよろしいでしょうか。はい、ここまででございます。では続いての質問に移ります。イ・ジュンギさん、ユン・ソイさんから一言ずつヒーローの見どころを教えてください。 일단은 뭐 저희 드라마 같은 경우에는 사실 소재 자체는 좀 무거울 수도 있어요. 시사적인 내용이 좀 강해서. 근데 그 안에서 그런 문제점들을 상당히 유쾌하고 상당히 많은 분들께 희망을 드리기 위해서 좀 밝게 그려보고자 노력을 했고요. 그러다 보니까 이제 뭐 에피소드들도 좀 재밌는 것들이 있겠지만 무엇보다 캐릭터들이 상당히 좀 맛깔나게 잘 살아있는 것 같아서 그런 캐릭터들을 같이 그들의 어떤 상황이나 감정들을 따라가시다 보면 더욱 더 재밌게 보일 수 있을 것 같고요. 뭐 크고 뭐 SF나 뭐 블록버스터 같은 드라마라기보다는 소박하면서도 또 삶에서 느낄 수 있는 또 재밌는 또 가치들, 소중한 가치들을 느낄 수 있는 드라마니까 그런 거에 좀 따스하게 감정으로 느끼시면서 받아들였으면 좋겠습니다. このドラマというのは、テーマ的には素材的には少し重い内容かもしれません。いろいろな問題を描いているということでそういう印象があるかもしれないんですけれども、このドラマの中ではそういったことを非常に愉快に明るく描こうというふうに努力をしていました。ですのでエピソードそのものも楽しめると思いますし、キャラクターがそれぞれ生きていると思います。そしてその出てくる登場人物、そして状況、そしてキャラクターの感情を追っていけば十分にドラマを楽しんでいただくことができると思います。このドラマは SF やブロックバスター超大作の作品というよりも非常に素朴でありながら人生の中の非常に楽しい価値、そして大切な価値を描いていると思いますので、そういったところを見てほしいというふうに思います。ありがとうございます。ユン・ソイさんお願いします。
네, 방금 이준기 씨께서 말씀하신 대로 조금 다소 어려운 부분도 없지 않아 있는데요. 그 내용들을 배우분들께서 좀 가벼운 느낌으로 표현을 해주셨어요. 그래서 그런 것들도 같이 보시면 또 재미나지 않을까 생각됩니다. 그리고 이준기 씨가 굉장히 다양한 변신을 많이 하셨어요. 그래서 그동안 다른 작품에서 보지 못했던 모습들도 보실 수 있으실 것 같아요. 今、イ・ジュンギさんが言ってくれましたように、難しい内容も含まれてはいるんですけれども、登場人物がそれぞれとても軽快に楽しく表現をしていますので、皆さん存分に楽しんでいただけると思います。そしてこのドラマの中でイ・ジュンギさんは本当にさまざまな変身をするんですね。ですので今までの作品で見られなかったいろいろな姿を見ることができると思います。ありがとうございます。それではイ・ジュンギさんへ質問です。今回はチン・ドヒョクというキャラクターなんですけれども、イ・ジュンギさんといえば今まで強い男性や美しい男性、かっこいい男性などいろんな役をこなされてきましたけれども、今回のチン・ドヒョクという役、コミカルで人情味のあふれる役をどうして演じてみたいと思われたんでしょうか。 기존에 제가 했던 작품들이 좀 약간 현실에 있을 법하지 않은 캐릭터들을 많이 했어요. 그리고 상당히 좀 그 감정 폭이 크고 정말로 그 일반적으로 볼 수 없는 캐릭터들을 해서 사실은 그래도 20대 젊은 나이에 좀 더 파격적으로 보이려면은 아무래도 기존에 보여주지 못했던 어떤 소박함이라든지 상당히 일상적인 느낌, 그리고 그냥 사람 냄새 나는 캐릭터 이런 걸 해보면 어떨까라는 생각을 하던 차에 이번 캐릭터를 연기해 보면은 평소에 그런 캐릭터들을 봐주셨던 뭐 팬분들이라든지 시청자분들, 관객분들께는 또 한번 신선하게 다가오지 않을까라는 생각에 했고요. 개인적으로도 그런 편안한 느낌을 연기하면서 저도 물론 멋스럽거나 이런 걸 못해서 아쉽긴 하지만 아무래도 또 그런 것들에 또 한 번 도전해봤다라는 게 상당히 만족스러워서 지금도 그런 거에 상당히 좀 잘 풀어갔다는 거에 다행스럽게 생각하고 있고요. 그런 거에 만족하고 있습니다. そうですね、今まで演じてきた他の作品のキャラクターというのはあまり現実にいないような人物も多かったと思います。非常に感情の幅も激しくてあまり一般には見られないようなキャラクターというところがありましたけれども、できれば20代の今の若い時にまた違ったキャラクターを見せたいというふうに思っていました。ですので、素朴なところですとか日常的な姿を見せられる、そういった人間味のある役はどうかなと思っていたところ、この話をいただきました。この役を演じればまたファンの方、視聴者の方、観客の方が新鮮に受け止めてくれるのではないかという気持ちもありました。演じていて非常に気楽な部分もありました。そして少し格好をつけたりというところはなかったのが残念ですけれども、でも今回の役に挑戦したということは非常に良かったというふうに思っています。とてもこの役に満足してます。格好をつけるところがなかったけども普通にされててかっこよかったです。はい、どうもありがとうございます。ありがとうございます。それではユンソイさん、質問です。